琴と川は、北海道札幌市を流れる二級河川で、新川水系の支流である。琴とに寒川と合流して、新川になる。北海道札幌市中央区宮野森の南にある、番系峠の北東の谷付近に源を発し、沿山と大倉山の間の谷を北東に流れる。西区24.1条の24県駅横で地下に、入り、西区と、 中央区の境界にある環状通の地下を流れ、札幌競馬場北側の下、手稲通との交差点にあるさつき橋で再び姿を現す。中央区、西区、北区の3区の境界が交わる点で、流路を北西に変え、北区と西区の境界を流れる。ここから流路は直線となり、新川通が川の両側を走る。清涼公園の近くで、 ことに発散川と合流し、新川となる。ことにの語源は、アイヌ語の、コ、ネイ。しかしこれは、現在のことに川やことに地区の地勢を表したものでは、なく、豊平川扇状地の末端にあたり、湧水池が点在していた札幌駅近隣を、指していた。現在のことに川は、ケネウペと呼ばれていた。扇状地の泉を水源とする作詞ことに川などの、小川や、 ケネウペが合流することによって形成された、琴と川は、かつては途中で流路を西方に向けることなく、北東に流れて豊平川の名残にあたる、伏せ子川に注いでいた。明治3年に、大友堀の北六条付近から寺お堀を改作して、阿蘇付近の琴と川下流に導く工事が行われ、明治後期には、寺お堀との合流点から、バラとの伏せ子川下流部まで改作した。 これらをことに新川と呼び、さらに新川が完成すると、ことに川の上流部分は石狩川水系から新川水系に変わった。残されたことに新川は創生川の一部という扱いになり、地図上から名を消した。創生川伊藤の旧河道の一部は旧ことに川として残っている。ありがとうございます。